てやったわ。メルちゃんどうしたの？急に悪メルになってるじゃない。私は悪いのよ。カカに閉じ込めてやったのよ全員。じゃあね、バイバイ。メルちゃん悪いね。皆さん助けてあげるね。あ、この中にみんな閉じ込められてるんだって。誰が閉じ込められてるんだろうね。助けてあげよっか。助けてあげる？誰が閉じ込められてるのかな。どこに閉じ込められてるんだろう。ワルメルが閉じ込めたって言ってたからね。どこどこ？あ、見えた。ほら。バキマン。ありがとう。ワルメルに閉じ込められてたんだ。メルちゃん悪い。この奥にも見えた。いっぱい出てきたよ。こんなに？ここにも。助かった。ありがとう。アンパンマンもいる。ありがとう。メルちゃん悪いね。まだいるかな。いたいっぱいいた。ありがとう。助かった。ここにも。ほら。ドラえもんとドキンちゃんもありがとう。もういない？いた。カービィまで閉じ込められてたの。もういないかな。もういないね。もういないね。メルちゃん悪いね。何呼んだ？誰助けたの？もうせっかく閉じ込めたのに。メルちゃんなんでそんな急に悪くなったの？やめて。私の自慢のサングラスが。私どうしたのかしら。メルちゃんサングラスかけてから悪くなったんだね。私こんな悪いことしてたの？ごめんなさい。全部このサングラスのせいだったんだね。このせいだったんだね。このサングラス埋めちゃおうか。ここに埋めちゃおう、サングラスね。さあね、ここに埋めましょう。これでわからないわね。ありがとう。じゃあね、バイバイ。ピンポン。はーい、誰かしら。こんにちはーって、ポポちゃん裸じゃない。どうしたの？今日ね、メルちゃん洗濯機届くって言ってたでしょ。だからほら、服お洗濯してもらおうと思って持ってきたの。ポポちゃん裸で来たの？寒かったでしょ。でもね、ちょっと服汚れちゃったから早く洗濯してほしかったんだ。はい、メルちゃんお願いね。じゃあ後で来るからね。ポポちゃん裸で帰っていったね。メルちゃん寒くないんやろかね。じゃあ洗濯しないといけないね。これ開けていこうか、メルちゃん。早く洗濯してあげましょうね。寒いもんね。かわいそうだもんね、ポポちゃん。じゃあこれ早速開けていくよ。お洗濯ごっこ、アイロンとお洗濯かご付き。楽しみだね。一番楽しみにしてるのポポちゃんだね。ポポちゃんの服早く洗ってあげないとね。これにかけて干すんだね。あとハンガーとこれ物干し竿とハンガー、これに立てていくんだね。これをガッチャンガチャンで、これを立てて早く乾かしてあげないといけないもんね。ポポちゃん裸だと寒いからね。よいしょ。これにかけて
ポポちゃんの服乾かしてあげようね。じゃん。これがアイロンもついてるね。アイロンネットとこれとよいしょじゃん。ポポちゃんお待ちかねの洗濯機。よいしょ。あ、いいね。開けてここにお洗濯入れて出してこれでスイッチを押したら洗濯回るようになってるんだね。早く洗ってあげないとね。これなんでだろうね。メルちゃんそんなに早く洗ってほしいのかな。汚れちゃったのかな。そうだね。ちょっと臭いわポポちゃん。どうしたのかしらね。あ、さっき走ってたからいっぱい汗かいたのかもしれないね。じゃあ早速これでまたお洗濯してあげようか。そうしましょうお姉さん。これねとりあえず入れとくわ。じゃあ後ですぐお洗濯しようね。じゃあまたね。後でね。バイバイ。私の顔がなくなっちゃったのよ。この中に入ってるかもしれないから一緒に探して。顔ないのに喋れるのドキンちゃん。そうなのよ。いつもこの言わないで早く探してよ。はいはい、じゃあ探していくよ。じゃあドキンちゃん何色から見ていく？青にする？この中何が入ってるのかな。バイキンなんだよ。ドキンちゃんの顔入ってたらいいけどね。ドキンちゃんの顔だよ。どうドキンちゃん。違うじゃない。ほら全然違うわよ。じゃあ違うの見ていこうか。じゃあ次はこの黄色のカップ見ていくよ。アンパンマンだね。なんか入ってそうだね。出てきた。合ってるこれドキンちゃん。全然違うね。じゃあ最後にこのドキンちゃんのオレンジのカップ見ていくよ。これドキンちゃんの顔入ってるかな。ドキンちゃんの顔かな。ぴったりこれ。ドキンちゃんだね。これよこれ。私の顔。アンパンマンありがとう。やっと出てきたねドキンちゃん。これが私の顔よ。ありがとねアンパンマン。じゃあまたね。バイバーイ。ポンポーン。
かな。コンコンコン。バーン。あ、カビルンルンだから絶対これバイキンマンの体だね。あ、ピンポンピンポンピンポン。トーマスくんありがとう。あ、みんな帰ってくんだね。みんな帰ってったね。じゃあ次はトーマスくん何出るかな。バーン。カレーパンマンだ。カレーパンマンどこかな。どこかな。あ、あった。あ、ほんとだ。これ僕の顔。ほらもカレーパンマンだよ。あ、ピンポンピンポンだね。トーマスくんありがとう。どういたしまして。あ、カレーパンマンも帰ってったよ。カレーパンマン顔がくっついたらドアが閉まらなくなったよ。もういっか、カレーパンマンこれで。カレーパンマンだけこれでいい。まあいいよ、それで。ドア開けといて。ドア開けといてだって。じゃあ次はじゃじゃーん。ドキンちゃんはドキンちゃんの部屋にいるかな。私の顔返して。また体で喋ってる。気持ち悪いね。トーマスくんありがとう。めちゃあげるわ、俺に。ペロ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 。ありがとう。バイバーイ。あ、ドキンちゃんは閉まったね。最後はトーマスくん、これ最